わちゃぴの音楽よもやま話。こんにちは、わちゃぴです。有名なハードロックバンドであるディープパープルには名曲がたくさんあります。イントロなどの有名なフレーズの一部分を何曲か書き出してみました。一度は聞いたことがあるものばかりではないでしょうか。レイジーは F マイナー、スペーストラッキンは A マイナーのようですが、歌に入ってからはそれぞれ F、A とメジャーキーになるので、調合はそれに合わせてあります。ディープパープルを一調するなんてことはありえないことなんですが、比べやすくするためそれぞれ一調してみます。和音のものはトップノートだけの単音にします。すべて A マイナーペンタトニックになりました。わかりやすくピアノだけでも聞いてみましょう。同じ音が使われているのがよくわかると思います。スモークオンザウォーターだけはミのフラットが一つだけ入りますが、それ以外はすべて5つの音だけでできています。レイジーとスペーストラッキンはメジャーキーなのにマイナーペンタトニックだけでできています。分析するとこのようになりますが、シャープナインスというよりはブルーノートと解釈する方が自然です。決してブルースバンドではないディープパープルがメジャーキーでもメジャーサウンドを一切使わずにマイナーペンタトニックだけでリフを作ってしまうところが面白いと思います。ブルースにもかなりの影響を受けていたのでしょう。レイジーのソロなどはかなりブルージーです。クラシカルなフレーズとブルースのようなフレーズが同じように出てくるのがディープパープルの魅力の一つではないでしょうか。それにしても、これだけ数多くのかっこいいリフを、ほぼ5つの音だけで作ってしまうのはすごいですね。ディープパープルの曲のクレジットは、全員の名前になっているので、誰が作ったかはわかりませんが、いかにもギターで作ったという感じのものが多いような気がします。その証拠に、ディープパープルを脱退したリッチーが作ったバンド、レインボーでも同じようなリフが数多くあります。というわけで、今回はディープパープルのお話でした。センスさえあれば難しい音を使わなくてもペンタトニックだけで十分かっこいいリフがいっぱい作れるということがよくわかりますね。